陛下。そうか。確かにこちらには陛下のお手を煩わせることのなきよう迎撃準備が整えてございます。これだけの兵がいればたわごとを抜かすな。世は逃げも隠れもせん。お前もここまでだな。反逆者エルウィンだ。
モンスターご癒しの力よ。帝国の勝利のわけにはいかん。やるじゃねえか。
みなぎってくる。俺は強くならなきゃ。噛む者に力を。怒れる大地の槍よ。